まあ、褒められた。じゃあ、ベアガイの歴史いきますよ。ワン、ツー、スリー、フォそれはしつこいよな、大体かな。あれは唯一の人です。これあのビージーズが作曲したスマイルフォーミー。マジですか、うん、そうビージーズそうだもともと、もともとじゃなくてビージーズがタイガースのために作曲した、なんでその情報早く言わないと。ビージーズもやってない、別にビージーズやってない。じゃあやりますか。そんなに枠付きの曲だと思う。転調しますか。転調しますよ。転調どこですか、分かんないけどね。俺もあるよ。最後の方です。はい、ではスマイルフォーマーよろしく。ワン、ツー、スリー、フォI'm falling.
ありがとうございます。あの時、あの時、あの日、あの時。そうか。あの時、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 あの場所で。やりたいですね。リクエストください。票が集まらなかったいわくつきのこの曲準備はできましたでしょうか。すっぴんでよければ全然大丈夫、俺もすっぴんですから今日たまたま、うん、なんだっけ今日大量候補曲があるから、なんと何まだちょっとウォーミングアップで、じゃあどの辺からいきます、もう何でも慣れてるのからいきます、慣れてる方が多分いい、あ、そうか慣れてるのか、慣れてるじゃあ、純愛とかあ、新曲でもいいです、新曲やりますか、うん、どの辺、じゃあ今日行きよう、行きましょう、あ、今日行きよう、今日行きよう、
ちゃんです。今日は大丈夫、久しぶりに、今日は天ぷらずものをいっぱい仕込んでもらったんで、そうそう、気合い入れて、はい、その友情というか愛情というか、1ヶ月前から練習します、ね、ありがとうございます答えて天ぷらず以上ってきますってね、はい、超以上、はい、ワン、ツー、スリー、フォー、にして恋人のことを歌ってるっていう、これはあれですよね、ムッシュですよね、そうです、そうなんですか、うん、この帰らなかった件とこの同じシングルの B 面の静かな話は両方とも釜安さんです、はい、松勝さんがスパイダースに曲書いたののお返しのライナーで勉強しました、はい、お返しで犬の歌ですか、そうね多分恋人のことを歌ってるんだと思う、よし、はい、どうぞ、はい、ワン、ツー、スリー、ゴー、
お客さん多いですか？相変わらず。
お客さん多いですか？そうですよ。あのレジェンドですよね。恋を、あんたの身から暇
青い。あるの歌詞。あるかね。嘘。思いっきり見なきゃダメ。あると逆に英語だから分かんない。逆に分かんないんだよ。そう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 。それは言えてるね。今の良かったよ。今ぐらいの速度かあれこれは違う。そう、それそれあなたが欲しいあれバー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 バWhiskey bright, fandango
気持ちよかった。素晴らしい。ね、ありがとうございます。この曲のたびに毎回歌ってもらいましょう。じゃあ山ちゃんどうぞ。イエーイ。笑い色、笑い色、グランド合唱だ。2大ヒット曲。どうですか。はい、じゃあお願いします。ワン、ツー、スリー、フォー。バラ色の雲と、バラ色の雲と、思い出を抱いて、思い出を抱いて。
ありがとうございました。じゃあ、サウナコーナーやる。あれ、じゃあ、愛の想像、愛の想像いきますか。じゃあ、5枚目から2曲いきますか。愛の、なんだっけ、若者よ愛を忘れるなと愛の想像という2曲つないでいきますか。いきましょう。5枚目、2曲目。俺もまだ緊張感だけな。今日仕込んでいただいた目玉の曲の愛のそうきた。はい、若者の愛を忘れるなお先に。だから作品順でいきましょう。そうします。1曲目、2曲目。アンコール順。アンコールのそうそう。アンコール1曲目、2曲目。そうか。シングル順から言うと、はい、まあいいや、逆なんだけど、まあいいや。でも、じゃどっちがいい？いや、あれ、若者の後の方が深いと思う。あっちの方がファイナル感があるんで。じゃあ、愛の。はい、愛の早々から行きたいと思います。そんなね、俺たちあんま期待しないでね。いやいや。期待しましょう。じゃあ愛の想像、テンプターズの、はい、すんごいかっこいい曲。最後から2番目のシングルの B 面です。B 面だけどいい曲です。いい曲ですね。A 面はできるかいできるかいっていう曲で、それはそれでまた面白い曲なんですけど。はい。そうそうそう。はい。ワン、ツー、スリー、フォー。終焉の時代にあってこう美しい曲でさ、なんかメルヘン GS の正統を言ってるじゃん、この世界の川を死体が流れてるみたい。いや海だと思ったけどな。そうそうそう、海ですか、川かな、ガンジス川とかそれインド系かと思った。大きい川、あんまり流れが速いとすぐ見えなくなっちゃう。あ、元原川、急流ではないかな。急流ではない、急流ではない、そう急流くらいじゃないか。元原川でも夢なくみたいな話だからな。
一応海だと思ったけどね、まあいいや。波があるからね。そう、波の上だもんね。そう、波か。そう、そう。小原川は波だよ。青い波の上といえば。そうか、波があるなんですか。イメージがおかしい。じゃあ海ということで。うん、海ということで。イントロ、あ、嬉しい。イントロのフレーズ、ちょっと今ちょっと。若者の愛は。イントロ。あ、そうそうそう。これはあのテンプターズ最後のシングルの A 面です。松崎さんの曲で松崎さんを歌ってます。だからテンプターズはデビューシングルが松崎さん A 面で歌って、で最後のシングルもやっぱ松崎さんで締めたんですね。生きてるかな松崎さんらしいですよ。最近ちょっと噂聞いた。じゃあ若者よ愛を忘れるな、いきますよ。はい、ワンツースリー。新メロが飛び出したでしょ。あの3拍子から戻るところ難しいんですよね。
あれミキサーに当たった。あれミキサーに当たった。本当ですか。我々きっかけが実は掴めなくて。本当ですか。練習やってても全然どこで入っていくか全く分からないから、もうミキサー行こうって。あ、そうなんか。じゃあ今ね、自分歌いながら、あの稲ちゃんか森尾さんにきっかけ出してもらう相談するの忘れてたなみたいな。そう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 。あそこ難しいん。 C メロのロングトーンを丁寧にレクレッシェンドさせてる間に、あの最後のメロディー入ってきちゃうから、そうするとあの何個か数えられない。あの数えられないって。あのね、まあ聞いてると数えられるんだけど、歌いながらだと無理。ここ数えてるの。演奏したても無理。まあ、そう。最後のリフトも合わせるの難しいかもね。ちょっとね。ちょっとまた打ち合わせして。ありがとうございます。ありがとうございます。挑戦するの。ありがとうございます。挑戦ぜひ。じゃ松崎さん渾身の曲って気がするよ。ありがとうございます。3回も違う、まあ、違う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 違あ、杉並区から杉並区から見ました。白い参加書。おおおおおお、久しぶりに最近やってないんです。 NHK の同時版書いてあるんだ。杉並区から来ました。白い参加書、みんな好きですよ、ね、ああ私は青い参加書。You
いい曲、ね、あれですね、範囲を提示されてない抜き打ちテスト。抜き打ちテストだな、今日本当に。本当によくやってる、本当に。何言ってるの、最後ハイウェイのところかな。違う、もう一回恋シリーズで恋は恋はクエスチョン、恋はクエスチョン、何名前絶対名前です。タケちゃんって言うか、あれも知らない。これもまた YouTube で見たら一番上に来るぐらい誰もやってないかも。みんな知らない曲です。恋はっていう曲です。ワン、ツー、スリー、フォー。皆さん、どう思います？え？マジ？あ、そう。ワン、ツー、スリー、フォー。Baby
聞いてるでしょ、こっちから聞いてるの今頃分かった、まあ、コーラスしか聞こえてないと思う、いやいやいやコーラスうるさいなんだ、あそこかイントロがあってですね、男女男になっちゃったあよく見えねんねん、あのハモのところはあのどちらを歌っていただいても、え、あの平尾正明だ、あ、そうそう、畑中では平尾で了解です2人を見つめ合っていただいて、あ、そうですよ、ね、上がっちゃうじゃん声震えてダメだよ、歌詞が見えない顔に歌詞が映る、そういうシステム顔白いな、ね、顔白いな、ね、そういうシステム、ビジネスチャンス、まあいいよ2つ目ワン、ツー、スリでも、歌の歌謡曲ってあんな感じの声じゃないですか、
ャップリン、ローリーチャップリンのリクエストです。こういう感じですよ、こういう感じ。よくわかんない。全然わかんない。ゆうさん、唇つけなきゃ。唇つけなきゃ。狂気族、狂気族。じゃあ、お願いします。さらば飛び飛び。ワン、ツー、スリー、フォー。あれがないです。あ、これが1個ない。あの、キャラ付けのちゃちゃちゃ。まあ、2回やりますからね、たまには。あれももうちょっと入ってる。この通りやります。結構その辺を。トゥルルーは1回でしょ。そして2年の月が流れたのが2回。そうそうそう。せっかくだから。どこでプレイか。まあ、プレイそのまま
大丈夫です、考えるので感じてください。わかりました。キックフィール、ワン、ツー、スリー、フォー。あとまだ仕込んだのはなかったね。あとはね、秘密の合言葉と続けて僕たちの天使を僕たちにしたいと思います。
言葉を覚え、変な曲歌われちゃう、早く愛もあるはず、ありました、ありました、昔は大丈夫です、大丈夫です、青春時代真っ只中だって、あ、スリーツーだ、ですね、スリーツー、スリーツー、ちょっと覚えます、2回、そうね、今、きっと入る、もう全然覚えないんですよ、ヒュートゥルルル、ヒュートゥルルで、フェイドアウトになってね、そうですね、あれ4回、4回、ね、トゥルル4回です、はい、じゃあテムさん、秘密の合言葉いきますよ、4回最後やったとって、普通にジャーンとかですか、なんかイントロ戻ったりとかします、ね、いや、ね、イントロ戻ったりはしない、じゃあ普通にジャーンで、そうです、あ、はい、じゃあイントロ戻ったらそこに、そうですね、多分、はい、なんかまた走って登場するんですか、いや、ここで行きます、ここからじゃあ秘密の合言葉いきますよ、歩いてとぼとぼ歩いてきて、でしてビーバーさんにチャーラララララって入ってもらったところで止まって、でスリーツは俺が言うんですよ、ミキちゃんが言うんじゃないですか、いや、あのそうです、そうでいいんです、ああ今日は割とカウント言うの好きじゃないもんね、そうですか、はあはあ、じゃあ次はカナダからの話だっけ、違うね、うまいな僕たちの、僕たちの天使、これもね、あの
びっくりシーメロが飛び出すんですよ。はあ、突然の大転調が起こるね。まさかの大転調。これはあのテンプターズの映画の涙の後の微笑みの中でも歌われてるんですよ。テンプターズの設定高校生で出てくるから、なんか夜の学校のテラスかなんかで練習して警備員に怒られる場合がある。これはいきなりです。せーので、ラーナー。One, two, three, go! で終わりかかったんだよね。まあいいっすよ、いいっす、あとで近づきます。これもフェードアウト曲だから、まあ打ち合わせないとちょっと無理です。はい、じゃあありがとうございました。ありがとうございます。まだやっべ、まだやっべ、次です。これは大丈夫です、飛ばします。これ、はい、落ち葉の物語と都会をお願いします。
やりたいじゃなくて録音できなかったからもう一回やってくれるという意味です。こっちがやる。さかなクンが歌ってくれてもいいんで。ああ、じゃあ、もしもルビーやりますか。もういい。これより、いい曲。いや、ルビーの指は俺には低いかな。そうですか。あの、納得いくようには歌えないから。手直が難しいですね。サベージ歌ってるわけじゃない。サベージはいつまでも必須まで木上がってるから。あ、もうそうなんだ。上げてやってんだ。寺尾さんが抜けた後キーを上げたんですか。あのリーダーの奥島さんという人がいて、その人のキーだから。あ、そうなんだ。多分そんなにあの。サベージ自体みんな声高い人いないんだよ。 あの時代の人は低いですよ、うんうん、すごいね、ハープシーコードみたいな感じになってる。マジあれば、いや、いいですよ。いやもううちのバンドだともう田口のギターだけだから。そういうこと言っちゃいけないんだね。緑は、あ、そうですね、こっち。
いや今これ落ち葉の物語こんな気持ちよく歌えたの初めてかもしれない。嬉しいです。だって俺ギター弾いてなかったんですから、ね、あ、どうも。いや、そうじゃなくて、いつも田口が必ずユニゾンしてんだよ。そうすると自分の好きなように歌えないの。あ、この曲ユニゾンですよね。タイガースってさ、最初ユニゾンで中は、中身はジュリーが歌って、でも大体ユニゾンとかハモっちゃってるから、すごい邪魔だったのだから自分の歌いたいようなに歌えない、うん、好きに歌わせる、うん、メロディーラインをその通りにしないとコーラス取り上げっぽいですからね、うん、都会、あ、都会大丈夫ですか、うん、ワン、ドゥ、スリー、フォー。この街を歩けば今日も黄昏寂しく迫る孤独な僕を優しい心でいつもあなたは愛して
前回いらないって忘れてましたね。そうそう人間だもん。人間だもん。タイガーのドラム。お願いします。
はい、ありがとうございます。こいつらみんな好きじゃないですよ、うん、こんな名曲でおかしいですよねずっと感覚ずれてますよね。山ちゃんのパックでそすが好きですよ。ありがとうございます。じゃあ、みっちゃん、はい、今日リクエストで残ってるのはお母さん、お母さん、お母さん、お父さん、お父さん、お兄ちゃん、お姉ちゃん、おばあちゃん、すいません、ホームドラマ、確認事項ありましたっけ？これはない。始まりはどうしますか？始まり。我々の始まりで。チャララン、チャララン、チャララン、のギター3発目に追っかけて最初のベースが5個入って、はいはいはい、でその後2個ずつ、2個目ずつにベースが5個入って入ると、そのベースの3個目で歌は、まさに最後ですね。ね。よかった、今間違ってなくて。みがちゃんに違いますよ、なんか。今はね、違ってても言わないです。いや、それはダメだよ。大ママの、はい、テンパス、お母さん。そう。まあ、おとなしく歌うことになりますよね、松崎さんの曲っていうのはね。さっき僕たちのテンション。これ松崎さんが歌ってる。松崎さんが歌いました。うん、曲も書いたし。曲が、聞いて、歌って、同じ人が歌ったと。ねえ、分かんない。うん、証券が歌うときと松崎さんが歌うときだね。はい。回数は圧倒的に松崎さんが歌った回数は少ないけど、でも歌った曲のイメージはすごい残りますよね。うん。だって自分で曲作ってんだから自分で歌いたいだろう。もともとそこに証券が加わったバンドですからね。じゃあ、はい、お願いします。はい。Yeah.
ました。ねえ。すごい。じゃあ次はお父さん。次はお父さんはないんですけど、最後あのあれ銀色のブツをやるどうですか。この間最近ちょっと勉強したんで、カンペ取ってきます。もう一曲なんか仕込んでたのか。いや今日のリクエスト曲はこれで終わり。今日のリクエスト曲は満足しました。あしましたしました。あおかげさまで。この胸にとかですね。あこの胸にとかテッタンでまとめた方がいい。いやいやいい、全然この金融のクラスやりたいんだったら仕込んできたんだったらぜひ。そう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 、せっかくねうちのバンドで銀色のクラス歌ってよ。そうあのゴールデンカップスの老舗フィフティストームズさんのバックで今日はやって帰りたいなと思って。ありがとうございます。ちょっとまだカンペを置いとくっていうところかな、さっきの歌詞がね、赤だったり青だったりよくわかんないですよね。あーそうですか。じゃあ行きましょう。はい。じゃあ終わります。もう終わりまーす。
中、雨の中、本当に足元の悪いの悪い中ありがとうございました。